おお、これだ。あ、重たい。白い、そして
熱っ。熱なったぞ。じゃないかな。どうかな。うん、いいでしょう。さて、おやつをユニフレームのバネットでよいしょ。さあ、うまくいくかな。よいしょ。いやー、よし、大成功です。大成功。
よいしょ。さて、美味しい。これ乾燥しいたけとか干し桜エビとかイカはちょっと合わんかな。いや、ワンカップの潜在能力を引き立たせてくれると思います。皆さんもぜひやってみてください。